5864C のベストアンサンブルプルオーバーです。はい、お色はゆうちゃんが着てるこちらベージュと、はい、手に持ってるブラック、うん、はい、そして私が着てるこのブラウンの3色展開でお値段税込み5390円でございます。はい、ではゆうちゃんスルーポイントお願いします。はい、これはね、なんといってもね、パーツが3つついておるアンサンブルセットっぽいこと、そうね、ニットでございます。はい、ニットがね流行ってる今季でございますが、それがもう1つになって、うん、行って同系色なので、なんかすごい1枚合わせて着るだけでめちゃくちゃおしゃれにします。このねリボンも取り外しできまして、同素材のニットなんですけど、うん、そうそうそう、取ったらちょっとまたシルエット変わるし、うん、このニットも脱げるんですよね。そうなんですよね、ありがとうね。そうなんです、これはね、あの別々でも着れるので、ほんと結構着回しが1個あったら多分めっちゃできると思います。ベルトねするしないだけでも本当に全部脱ぎますよ。ちょっと待って、ちょっと待って、すごい、あ、すごい、ごめんなさい、パッて脱ぐはずが、そう、そうなんですよ、あやこさん、いろんな楽しみができるんです。これね、普通にこのニットベストだけでも使えますし、なんか中だけでも使えますし、紐もありなしでもいろいろできるので、すごいおすすめです。はい、ちなみにゆうちゃんがこの上のベストを脱いできてくれました。そう、すごいね、ニットがすごい肌触りがよくってもっちりしてて、うん、結構丈が長いので、そうね、ぴったりできるし、うん、タートルほどぴったりしてないぐらいの、うんうん、本当にちょうどいいぐらいのあれなので、あ、なので、あのぴっちりタートルが苦手な方とかめっちゃいいと思う。あ、確かに結構体のラインがやっぱねぴっちりやったらね、うん、広いしね、この上からスウェットとかもすごいいいぐらいの生地感なので、うんうん、1枚でも可愛いのに重ねてもっと可愛くて、はい、最高でございます。最高でございます。はいはい、てな感じの1枚です。うん、そうなんですよ、これはねめっちゃ着回します。本当に着回せる、ね、1枚でも全然可愛い。え、全然いける、全然いける、めちゃめちゃ可愛い。うん、普通にさっきのゆうちゃんの上からなんかシャツワンピとか羽織ってもらってもいいと思うんで、めっちゃ着れると思います。うん、あ、美穂さん着心地良さそう、めっちゃいいです。これね、めっちゃいい、いいよな、あのね、チクチクしないんですよ。結構もっちりしっとり系の糸、うん、糸というか生地感になってるので、多分そんなね、めっちゃ超敏感肌の方もしかしたらなる、ちょっと痛いかもしれないんですけど、でも私でもね、これ大丈夫です。はい、そう、チクチクしないです。結構これがあって乾燥するから結構肌がね弱くなっちゃったりするんですけど、これは私でもチクチクしないです、大丈夫です。うん、です。あ、ダーチンさん大柄に見えないかな。あ、でも大丈夫だと思います。うん、もしちょっと結構大柄に見えるのが気になるなって方は、それこそ多分この付属のついてるこの紐、うんうん、ベルトをしてもらったら、やっぱここでウエストができてよりメリハリがつくので、うん、使っていただいたら大丈夫だと思うんですけど、多分なくてもね全然大丈夫だもん。大丈夫だ。でそんなオーバー感は全然なくて、うん、横になんならスリットが入ってたりとか最高だね。そう、しかもね、このニットは縦のリブ編み、そう結構ね太いんですけど、うん、これはちょっとすっげえ細い感じでピッチが違うというか。そうなんですよね、うん、だから全然さ、結構スタイルアップもかなうトップスかなと思いますね、これは。うん、うん、と思います。うん、はい、こんな感じでシャツとタートルでもかわいい、かわいい、かわいい、ね、ボリューム感が結構首にあるので、タートルシャツ、これ自分のシャツなんです、自分のシャツ私が今日着てきたシャツなんですけど、合わせて着てもかわいいので、しかもこれじゃないときはシャツのね、普通にニット合わせても、上からニット合わせても、ニットベストかシャツ合わせてもいいので、着回しめちゃくちゃできるので、うんうん、ちょっとあの普通に欲しいなって思ってます。可愛いから、可愛い、私も普通にこれは欲しい、ね、欲しいよね、なんか着るだけでおしゃれやんみたいな、やっぱシャツとニットベストは、ね、いっぱい出てるんですけど、これこそ着るだけおしゃれだなって気がします。うん、あ、いろんな着回しを見たいです。そうださ、ぜひ見ます、やりましょうやります、やります、ちょっと待ってくださいね。うん、あ、ゆっちゃんが履いてるズボンもいるし、そうです、いずしーです。これ品番なんだかな、あったかな、あったかな、ね、調べましょうか。あ、いいんですか。いいですよ、全然、奥さんも調べてくれて、はい、多分ね、最近再販したばっかなんで、まだ在庫あるんじゃないかなと思うんですが、うん、少々お待ちください。ホージロイのパンツなんですけどね、うん、でもめっちゃ可愛いですよ。うん、黒もあるのでね、黒とかもめっちゃかっこいいだろうな、ね、おしゃれやと思います。うん、かなと思います。うん、ちょっと優しめの、しかもなんかちょっとミックスの
網なんか色が混じったような感じ。画面じゃあんまり見えないかな。見えないな。いや見えてないな。ちょっと一回電気する。あ、いける？うん。おい。なんか雲みたいな、雲っていうかあの雲ね。雲。なんかオレンジっぽいベージュと白っぽいのとグレーみたいなのが結構混ざってるミックスっぽい編み地で、うんうん、そうなんですよ。ブラウンもねなんか若干色が混じってるような、確かに結構濃いめのなんか茶色とか、うん、でも明るめの茶色とかフゲッチャーみたいなのとか、うん、そうそう結構ミックス系の色になって結構伸縮性もあるので、これは体の前も本当気にならないと思います、うんはい。ちなみにあのさっきゆうちゃんが履いてたコーデュロイパンツなんですけど、品番は 3465M っていうアイテムで、そうこれ 3465M、 この色はまだ在庫あります。う、うん、ゆうちゃんが履いてるのブラウンで、あとベージュも、あでも残りわずかだ、ウィーフー、だからもし狙ってる方はお早めに。でもちょっとアイボリーは今在庫ないんですけど、他の2色は在庫あるのでよかったら見てみてください。はい、そして私サーペットじゃなかったジャンスカの中に着てきたんですけど、え、かわいい、普通にかわいくないですか。え、かわいい、え、いいね、このニットめっちゃかわいい。え、かわいい、多分首もそんなここ詰まってなくて苦しくないんですよ。ちょっとゆとりある感じだからそんな全然苦しさもないですし、多分これがなんかオーバーすぎないんで、こういうジャンスカとかサラペットとかに合わせてもらってもここモコモコしない、ちょうどいい。そしてあったかい、てかなんだろう、暑いぐらいです今、うん、ライブしながら、ね、でもかわいい、これ私このコーデ好きやな。かわいい、かわいい、終わり、そのニットかわいい、かわいい、ね、え、だってこの感覚かわいいよな。この締め色にちょうどなるのがめっちゃかわいくて、え、顔、え、私もこれかわいい。しかもね、これちょっと袖が長いんですよ、結構結構長め、普通に私今一回折ってたんですけど、ちょっとなんか長めなんですよね、ちょっと燃え袖チックになる。でもこれはこんな感じで一回 太めに折ってもらったら、これはめっちゃ可愛いので、これあえて折ってほしい。まあ全然もちろん寒い時とかはこうやって伸ばしてもらったらいいんですけど、一回折ったらより可愛さが際立ちますので、ちょっと太めにね、太めにこんな感じで折っていただきたいなと思います。うん、です。お、ダハチンさん、そのジャンスカお気に入りです、ありがとうございます、嬉しい。でもこれはね、今着れますね、これは、うん、このコートおすすめです。うん、あやさん、生地に程よく厚みある感じですか。あ、でもそうですね、程よいあの厚みはあります。そんなすごいあのニットほど分厚くないです。程よい厚みはあるので、多分インナーのラインとかもそこまで目立たないんじゃないかなと思います、多分1枚で着てても。うん、多分全くそんなピタッとはしてないんで、多分元から分かりにくいんですけど、程よい厚みがあるので、多分インナーのラインとかもそこまで気になりにくいんじゃないかなとは思います。はい、うん、三日月さん、生地がモフモフしてて気持ちよさそうですね、肌触りどうですか。これそうです、もうコメントの通りモフモフね、なんかちょっとしっとりもっちりって感じ、しっとりもっちり系なんで、チクチクとかはね、私もゆうちゃんも大丈夫でした。はい、ここほんと肌触りいいので、うん、着やすいんじゃないかなと思います。うん、みーさん、毛玉になりそうですかね、また腕は細身ですか。あ、毛玉ね、どうだろう、これから多分アウターとか着ることが多いと思うので、カバンとかをアウターの上からしてもらったら、まだ毛玉は軽減されるかなと思います。直やったらちょっともしかしたら擦れちゃったらできるかもしれないんですけど、そんな多分できやすい素材ではないと思うんですけど、なんでアウターの上からバッグとかはしてもらったらいいかなと思います。はい、でも、ね、腕はちょっとこんな感じゆとりあるんですよ、だからそんなピタッてしてるアイテムじゃないです。ちょっとこんだけ私でも全然余裕あるので、うん、だからそんなねピタッてしないんで、二の腕がバンって出る感じではないんです。はい、だから着やすいと思います。うん、あ、ニコさん、そのジャンスカまだありますか。お、ちょっと待ってくださいね、調べてみます。え、あったかな、あった気もするんだが、意外とね、伊豆市あのね、気づいたらねよく完売してることあるんで、ちょっと待ってくださいね。あ、お、あ、お、ある、ある、ジャンスカある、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 あるよ、2色とも。でもね、残りわずか、残りわずかです。もしかしたら残りラスト1枚とかかもしれない。そうね、残りわずかは、うん、そう、残りわずかはね、残りが1個か、そう、1個もしかしたらなんか3とかかもしれないけど、もしかしたら1かもしれないですけど、そう、かけ、そう、かけ、ね、品番は 2963E っていうので、私が着てるのともう1色、これ2色ともまだ何度か残りわずかでは在庫あるので、よかったら見てみてください。うん、黒かっこよくない？え、かっこいい、ゆうちゃん、黒に合う、黒かっこいい。これ今日紹介するタイトスカートセットアップではなくていいんですけど、え、でも全然なんかいける、そのように、ね、うん、かわいい、めっちゃいい感じですね。
黒だとやっぱめっちゃかっこいいかも。うんうん、大人ー、ありがとうホワイトパンツだと黒のデニムでもめっちゃ可愛いかな。可愛いそう。おー、可愛い。え、うん、かっこいい、かっこいい、かっこいいね。今バッグ、緑とか流行ってるの。緑とかが白で持ってもいいし、今日はバッグとかやってもいいんじゃないですか。めちゃくちゃいいと思う。いいですね。うん、あ、もうちょっと離れて全身見せてください。ハナさん、ちょっともっちゃんじゃなくて私の部分は塗るんですけど、こんな感じでございます。私が165で、今プーツ履いてる、多分170近くありそうなんですけど、私でね、お尻全部隠れます。ベストは多分見ての通り、お尻はもう下まで隠れてますね。あの、お尻というたるお尻は隠れてます。下のニットもめっちゃ長くて結構長い、なのでどっちかっていうとベストの方が長いですけど、あんま変わらないかな、本当に。あとこんだけあったらお尻の一番付け根まで隠れるよってぐらい、うん、なのでほぼほぼ隠れてます。一番隠したいトップは隠れてるので、高身長さんでもいいかなと思います。うん、そう、ニットはセットなのですか。そうです、ニットはこれとこのね、下に着ているタートルネックと、これ、このね、程よい緩さがいいんですよね。これの上にベストを着て、ベストを着て、さらにリボンもついているので、まあ、いわゆる3点セットって感じですね。そうですね、確かに。3点ぐらい。3点です。全部あのドッキングじゃないので。そう、うん、